私を追い出そうとしたよ。そうお金だけ奪っといて。でもそれは守護霊っていうか悪霊が言ってない、勝手に自分の脳に入ってきたんじゃないの？うん。だって追い出すなんてさ、そんなこと言わんやん。私がもう立ち上がった瞬間から私を追い出しすぎない。だから人のね痛いところをついてね騙すのはいかん。それは占い師のやることじゃない。でもいつからさ、そういうまあでも旦那さんはそうなって感じや。向いてると思うんだよねって言ったのはヤブさんがそうやってこう向いてるみたいなことを言われたわですよ。じゃあずっと私の名前を初めから使っとったんや。うん。そういうの